今、数十円の電子部品がスマートフォンから注文すれば翌日には自宅へ届きます。この当たり前はいつどうやって生まれたのでしょうか。始まりは80年前、焼け跡のガード下に並んだジャンク品でした。この動画で私たちがたどるのは日本の電子部品流通の50年史です。そして今回はいつもと違うことが一つあります。この歴史を作ってきた当事者たちを直接取材しました。秋葉原の秋月電子通商、大阪日本橋の共立電子産業、そしてネット通販のスイッチサイエンス、これら3つの店の証言と独自調査でたどる電子部品の半世紀です。舞台は1945年の東京・神田。終戦直後の焼け跡に露店が並び始めます。売られていたのは米軍などから放出された真空管やラジオ部品、軍用無線機のジャンクでした。元通信兵が手にした知識と焼け跡に流れた部品が結びついた場所です。近くの電気工業専門学校の学生たちは部品を組み立ててラジオを作りました。店先に置くと飛ぶように売れたといいます。これを見た露天商は次々とラジオ部品商へ商売買いしました。昭和25年頃には神田が露店およそ120件のうち半数近くが電気商だったと記録されています。やがて行政がこの集積を動かします。 GHQ は1949年8月、公道の露店を一掃する露店撤廃令を出しました。露天商の陳情を受けた東京都は国鉄と協力して秋葉原駅のガード下に代替地を用意します。こうして1950年から翌年にかけて店は高架下へ収容されました。これが秋葉原電気街の起点とされています。移転先として建てられたのが東京ラジオデパート、秋葉原ラジオセンター、ラジオガーデン。間口1軒ほどの店がコンデンサーだけ、スイッチだけを商い、その集積が街になりました。ガード下に並んだジャンクこそこの街の最初の商材だったのです。一方、大阪日本橋の歩みは秋葉原とはルーツが異なります。日本橋には戦前から古書や古物を扱う店が集まる土壌がありました。もともと商売の根付いていたこの街が戦後復興の中でラジオや真空管を扱う店を増やしていきます。電気店40店が1948年南大阪電友会を結成しました。高度経済成長期には家電と部品の街として地位を固めます。東の秋葉原は焼け跡の闇市から、西の日本橋は戦前からの土壌から、出自は違えど2つの電気街は戦後復興とともに育っていきました。現在の電子工作につながる流れは1950年代に始まりました。完成品を買えば高くつくラジオやテレビを部品を集めて自分で組む、そんな自作文化を支える小さな店が東西の街に軒を連ねていました。そして1970年、日本の電子部品小売を代表する2つの店が同じ年に生まれます。まず8月、大阪で宋建元さんが共立電子産業を創業。続く11月には東京で世田谷の自宅で土日にジャンク品を売っていた辻本昭夫さんが信越電気商会を秋葉原に構えました。後の秋月電子通商です。東で秋月、西で共立、示し合わせたわけでもなく同じ年の誕生でした。インターネット以前、部品の情報は店にしかありませんでした。データシートも回路例も紙のファイルと店員の頭の中にだけあります。共立電子産業の店頭ではレジの後ろに分厚い資料がずらりと並び、店員は手書きの図面を添えて部品を渡していました。検索エンジンの役割を人間が果たしていた時代です。そんな日本橋の共立には2つの顔がありました。メーカー正規品と測定器を扱うシリコンハウス、そして余剰在庫と掘り出し物のデジットです。デジットはメーカーの余剰在庫を大量に仕入れ、熱心な顧客の心をつかみました。ただしこの商売、
誰にでもできるものではなくなったようです。共立電子産業で入社当初からデジットに携わってきた岩田さんによれば、1970年代から80年代頃はブローカーが10人から20人はいたそうですが、今はほぼ存在しないとのこと。これから新規参入しようと思っても商材の面で苦労するようです。一方、秋月に人を引き寄せていたのは創業者の辻本会長その人でした。紙のカタログをめくり、自分で回路図を書いて面白そうな部品を見つけて仕入れる、俗人的な目利きがそのまま店の品揃えになりました。この嗅覚は後にインターネットが普及してからも変わりません。英語もそれ以外の言語もわからなくても、型番と数字だけを頼りに海外のサイトから面白い部品を買い付けてしまう、そんな人物でした。後年まで店の階段には商談待ちの営業が列を作り、辻本会長は首から携帯電話を3個ぶら下げて立ったまま商談をこなしていたといいます。早朝5時に考えていて寝れないと取引先に電話をかけることもありました。店主の頭の中にある相場と人脈がそのまま商売の競争力だったのです。部品を売る街が熱を帯びた時期があります。1976年8月、NEC がワンボードマイコン TK80 を88,500円で発売しました。インテルの8080互換マイコンに16進キーボードと数字の表示器を載せた基板です。当初は企業の技術者向けの教育用キットでした。ところが蓋を開ければ学生や個人が押し寄せます。月200台の予測に対して売れたのは月2000台。発売から約2年で66,000台に達しました。同じ年の9月、NEC は秋葉原ラジオ会館の7階にサロンビットインを開きます。マイコンを買った客が集い、情報を交換する場になりました。ワンボードマイコンは東芝、日立、富士通、シャープなどからも相次いで発売され、1台10万円近いボードに若者が貯金を注ぎ込んだ時代でした。この熱を支えたのが紙の情報インフラです。その代表格の一つ、C 級出版のトランジスタ技術は1964年10月に創刊しました。紙面の多くを占めた広告は地方の読者にとって部品のカタログそのものでした。数多くの部品店やメーカーが紙面に型番と価格を並べ、秋月や共立も広告を毎号出していました。一方、学研の電子ブロックのような知育玩具も子どもたちを電子の世界へ誘います。部品を買い、雑誌で学び、街で組む。秋葉原と日本橋はその循環の中心にありました。店に行けない人のための通販は EC よりはるかに古くからありました。それは雑誌の広告と現金書き留めです。地方の読者は広告をカタログ代わりに品番を選び、現金書き留めで代金を送りました。秋月では通販にかかる送料の実費を出荷個数で割ってトントンにする方式を採用していました。この考え方は現在の同社の EC 送料にもそのまま生きています。海外ではカタログ通販がすでに巨大化していました。米国では1972年デジキーが創業します。社名の由来は創業者がアマチュア無線化向けに売っていたモールス信号の電子キットデジキーヤーでした。キットの余剰部品をどんな少量でも売る通販に転じたのが原点です。膨大な製品をストックし、1個から翌日出荷する。店員との対話ではなく、品番さえ分かれば人を介さず手に入る。情報の非対称性を前提時にしない流通が海の向こうで育っていました。国内のネット通販で早かったのは大阪です。共立電子産業は1996年、通販サイト共立エレショップを開設しました。楽天市場の開設が1997年、アマゾンの日本上陸が2000年ですから、その速さがわかります。秋月がネット通販を始めたのは2001年でした。
それから四半世紀、力関係は完全に逆転します。秋月の売り上げはオンラインと店舗で今や9対1。サイトには1日延べ20万人前後が訪れます。共立の売上比率も同じ程度とのこと。それでも両社は実店舗の営業を続けています。現物を見たい客がいる限り店は開けておく。それが揃って示した姿勢でした。今回の取材で印象的な一致がありました。秋葉原の秋月と日本橋の共立に商売の潮目が変わったタイミングはいつかと尋ねると、双方が同じ名前を挙げたのです。アメリカのマイクロチップテクノロジーのピックマイコンです。それまで電子工作の中心は機能ごとに作られた専用 IC でした。ラジオにはラジオの IC、時計には時計の IC、店はその品揃えで勝負していました。マイコンはこの構図を崩します。たった一つのチップにプログラムを書き込めば用途は作り手が決められるのです。ピックの出自は地味でした。アメリカのジェネラルインストゥルメントが1976年16ビット CPU の脇役として設計した周辺チップが始まりです。この半導体部門が1980年代末に独立してマイクロチップテクノロジーとなり、ピックは主役へと化けます。書き換えできるマイコンを数ドルという安さで売り出したのです。モトローラやインテルが出していた競合品が10ドルを超えていた時代でした。しかも書き換えできるピックは流通在庫として棚に置けました。販売店にとって扱いやすい商品だったことが普及の土台になりました。日本橋の店頭でこの転換を肌で感じてきた岩田さんと四本さんにピックの何が革命だったのかを聞きました。マイクロチップのピックが出てきてフラッシュで書けると、特にライター用意する必要もないと、で書き込むをオンボードで書けると、それが多分結構革命的やったんちゃうかなと思うんですよ。当時はライターで書いて写してっていう作業やったんで、それがもう実装した状態でプログラム書き換えできるというのがやっぱりすごかったなっていう。日本でこの波に火をつけたのは雑誌です。トランジスタ技術は1995年12月号でピックを特集し、数年で不動の人気商材に育てました。秋月は現在でも秋月イコールピックと言われるほどこの波に乗ります。純正の書き込み機が3万円ほどした時代に独自のライターを4000円から5000円台で売り出し、累計数十万台を販売しました。安い部品と安い道具、回路の機能をプログラムで決められる環境が整い、1990年代後半、ものづくりの主導権が部品メーカーから個人へ移る素地が出来上がったのです。マイコンが手に届くものになると、2000年代にはプログラミングが得意でない人でも扱えるボードが世界各地で同時多発的に生まれます。アメリカのパララックスのベーシックスタンプは教育現場に広がっていましたが、ボードと基本部品を揃えると100ドル前後、当時のレートで1万円を超えました。学生には軽い負担ではありません。イタリアのデザイン系大学院 IDII では2003年、コロンビア出身の学生エルナンド・バラガンが修士論文として開発環境ワイヤリングを生み出します。アーティストやデザイナーが電子回路を扱えるようにという発想でした。ワイヤリングのボードは1枚60ドル前後、日本円で6000円から7000円ほどです。国産の代表格はゲイナーでした。開発したのは岐阜県立国際情報科学芸術アカデミーイヤマスに当時着任した小林茂さんたちです。デザインやアートの作り手のための道具を半年がかりで開発し、2006年3月の展覧会でお披露目しました。実は秋月はこのボードに惚れ込み、秋月版ゲイナーの製造を小林さんに掛け合ったほどです。最終的に秋月版ゲイナーの実現には至りませんでしたが、そもそも秋月自身が30年代のマイコンボードメーカーでもありました。営業部長の袴田さんはこう語ります。マイコンボード自体の製造は古いんです。30年ぐらい前から日立のマイコンをボード化していましたし、アルドゥイーノはハード面では秋月のボードとあまり変わらない。
けれどアルドゥイーノはソフトウェアのライブラリーまで含めて売るというコンセプトが新しかったんです。その新しいコンセプトを掲げて2005年にイタリアで生まれたのがアルデュイーノです。ワイヤリングのコードを土台により安価なチップを採用して狙った価格は30ドル、日本円で3300円ほど、学生が買える値段です。回路図もソフトウェアもオープンソースで公開されました。振り返れば100ドルのベーシックスタンプから60ドルのワイヤリングを経て30ドルのアルデュイーノへ、入り口のボードは世代を追うごとに安くなっていきました。このアルデュイーノを2008年春に30個まとめて個人輸入し、自宅のクローゼットを倉庫にしてウェブで売り始めた人物がいます。それが当時ソフトウェア開発者だった金本茂さんです。事業計画のない副業として始めた通販は売上が毎年2倍から3倍に伸び、2010年に法人化しました。スイッチサイエンスの誕生です。当時の老舗との関係を金本さんはこう見ていました。秋崎さんがアルデュイーノとか扱うようになったのは比較的最近の話ですから、基本それまでは部品屋さんでした。エコとかコンベンザーとか IC とかそういう部品屋さんですから、ちょっと違ったんですよね、方向性がね。部品の秋月、ボードとモジュールのスイッチサイエンス。当初は競合ですらなく、それぞれ違う需要に応えていました。スイッチサイエンスがはっきりさせていたのは、入り口を広く取る思想です。あまり特別なものにはしたくなかったと金本さんは語ります。一方の秋月は、ショーロット生産者と共に歩むという標語をサイトに掲げていた時期がありました。興味深いのは、客層が個人へ広がると秋月が自らこの標語を下ろしたことです。新旧それぞれの店が広がる顧客層に合わせて自分の看板を更新していった時代です。ボードの系譜はさらに続きます。まず2014年に上海のエスプレッシフシステムズが出した3ドル未満の Wi-Fi チップ ESP8266、 続いて2016年の ESP32、 それを積んだシェンジェン生まれの M5 スタック、数千円で無線までこなすボードが店頭の主役になっていきました。アルドゥイーノが客層を広げたとすれば、ラズベリーパイは競合を駆逐しました。登場は2012年、価格は35ドル、当時のレートで約2800円。教育用コンピューターとしてイギリスで生まれます。その直撃を日本橋で受け止めたのが岩田さんでした。当時の共立はビーグルボーンに力を注いでいました。テキサスインストゥルメンツ製プロセッサーを搭載したビーグルボード .org 系オープンソースハードウェアのシングルボードコンピューターです。通信がつながらないというクレームにアメリカまでメールを送って対応し、ようやく売れる体制を整えたところだったのです。でビーグルボーンである程度名前を打ってがっちりビーグルボーン行こうと思って頑張ってやってたのに、ラズパイが出てきて、ラズパイが1年ぐらいで全て駆逐していって流れていくのがもう嫌と思って決定打は2016年のラズベリーパイ3でした。 Wi-Fi と Bluetooth を基板に標準で載せ、キーボードとマウスをつなげば動く。電子工作の知識がない層へ一気に広がりました。この頃から法人のまとめ買いが目立ち始めます。教育用に生まれたボードは検査装置やデジタルサイネージ、工場の試作ラインへ静かに入り込んでいきました。安価なコンシューマー品をエンタープライズの現場に転用する。この逆流が産業用は高い専用品じゃないとダメという常識を崩したのです。流通にも新しい型が生まれました。日本では電子部品商社の KSY が RS コンポーネンツと組んで正規代理店になります。スイッチサイエンスも早くから供給側に回り、ラズベリーパイ財団 CEO エベン・アプトンと直接会って小型モデル0の日本展開を話し合い、2017年に財団公認のリセラーになりました。そして秋月も財団に生産を打診します。
財団側の方針と折り合いがつかず、直接製造には至りませんでしたが、最終的にコロナ禍が明けた頃、正式な代理店契約を結んでいます。ピックで始まったマイコンの民主化は、アルドゥイーノで客層を広げ、ラズベリーパイで産業まで届いたのです。そして2010年代後半、流通の前提そのものが変わります。アリババグループの越境 EC、アリエクスプレスが世界200以上の国と地域へ拡大し、シェンゼンの安価な部品が個人の郵便受けへ届くようになりました。部品専門ではシェンゼンの LCSC が2600を超えるメーカーの56万点以上を在庫に持ち、1日平均およそ1万4000件の注文を処理する規模に育っています。値段のところだけで考えると日本勢は絶対に勝てません。今回取材を受けた3社も認めるような環境が常態化しました。ただこの激しい流れは店を押し流したわけではありません。仕入れる側のリスク構造を変えました。袴田さんが明かしてくれた仕入れの変化です。昔は数が多いと値段交渉が効いたんです。1万個で2ドルのものを10万個買ったら半額になることもあった。だからうちの会長は10万個買ってしまう。今は1万個と10万個で価格がほとんど変わらないので、1万個ずつ刻んで勝負できる。大博打をする必要がなくなりました。創業者の豪快な賭けで成り立っていた商売が、誰でも小さく試せる商売に変わりました。個人の作り手に起きた変化と似ています。価格で勝てないならどこで勝負するか、その答えは各社とも異なります。共立は海外企業と直接取引し、外資の大手電子部品代理店とも提携しています。多くの同業他社が手を引くオーディオ関連製品も扱い続け、 DIY でオーディオをするなら共立と思われる存在でありたいと語っています。秋月は目利きに徹します。データシートを確認し、自分たちで試した部品しか売りません。部品の八百屋を辞任し、創業期から買い占め禁止を貫いてきました。この目利きと在庫哲学はコロナ禍の半導体不足で進化を見せます。秋月は流通が止まる前に通常の4倍、2年分の発注をかけ、部品が消えた2021年から2022年に過去最高の売り上げを記録しました。今はメモリの高騰が続き、ラズベリーパイは2025年12月以降、立て続けの値上げを迫られています。小売店にとっては厳しい状況が続きますが、それでも3社が互いを敵と見ていないことは強調しておきたい事実です。この業界はね、例えば秋月さんとか共立さんとかね、競合しながらも仲良くやってるんですよ。本当にどこにでもある商品を扱うっていうのは僕らにとってはあんまりやりたいことじゃないですよね。パイの奪い合いではなく市場そのものを守る。その背景にはかつての電気街が直面している環境の変化があります。アマチュア無線局の数は1995年の136万局余りをピークに、2025年末には33万局余りまで減りました。ラジオ会館のフロアは部品店から漫画やトレーディングカードの店へ入れ替わりました。そして2023年、ネジの西川と呼ばれた秋葉原の西川電子部品が71年の歴史を閉じます。この時、秋葉原からネジはなくしませんという表明とともに事業を引き継いだのは、同じ秋葉原の老舗戦国電商でした。わずか1本数円のネジに大きな利幅はありません。それでも引き継いだのは、街から一つの機能が欠けることが巡り巡って電気街全体の価値を損ねるからなのかもしれません。今回3社の取材を終えて、私が確信したことが一つあります。この物語には一本の線が通っているということです。それはものづくりに挑むコストが下がり続けてきたという線です。何十万円もするテレビを部品から自作した時代、数万円の書き込み機を4000円台に置き換えたピックの時代、そして3000円台のアルドゥイーノが美大生を店に呼び、
ラズベリーパイが産業まで届きました。コストが一段下がるたびにそれまで入ってこなかった人が現れる。新しい客層の出現が街を活気づけたのでした。だとすれば問いは一つに絞られます。次にコストを下げるのは何か。スイッチサイエンス取締役の小室真希さんは、若い作り手を育てるプログラム未踏ジュニアのメンターとしてその最前線を見てきました。何でもやってくれるからこそ作った人の方が強いと思うので、とりあえず何か作ったらいいのになとは思ってますね。未踏ジュニアのメンターをやってるんですけど、提案書をいっぱい読むんですけど、もう今年ほとんど全員プロトタイプ作ってて、大体AI が作ってる感じなんですけど、だから逆に目立つんですよね、プロトタイプ作ってない人。かつて店員が紙のファイルと記憶で果たしていた検索エンジン以上の役割を今は AI が肩代わりしつつあります。知識のコストもまた下がっているのです。それでもと3社は口を揃えました。どれだけコストが下がっても消えないものがある。手を動かして現物に触れる経験です。最後に秋月の袴田さんの言葉を紹介します。可能な限りハンダゴテを触ってください。部品に触れる環境を作りたいし、面白いと思ってもらえる品揃えをしていきたい。それはうちのメンバー全員が持っている思いです。数十円の部品が翌日届くという当たり前は、コストを下げ続けた半世紀の上にあります。次の一段はおそらく AI が下げるでしょう。それでも最後に基盤へハンダゴテを当てるのは人間の手です。街の部品屋は今日も店を開けています。次にあなたが自分の手で作るのは何でしょうか。私たちはその作品の完成を待っています。最後までご視聴ありがとうございました。この動画が参考になったら高評価とチャンネル登録をお願いします。ファブシーンではハードウェアテクノロジーや世界中の研究開発、個人の作品に至るまで幅広い情報を日々お届けしています。最新の記事は概要欄のリンクからファブシーンのサイトをチェックするか X の公式アカウントをフォローしてください。それでは次の動画でお会いしましょう。